これで準備終わりました。ガスの場合ですとタイマーをセットしておくと便利がとてもいいですね。はい、出来上がりました。この煮汁と小豆は別々に保管してお赤飯を作りたいときに使いたいと思います。いい具合に出来上がりました。これは展示会用なので少し多く水を入れて炊き込んでます。ご家庭でしたら 500cc ぐらいのお水、それと小豆は鍋にひたひたに当たるぐらいな量でいいと思います。